紅茶との相性もバッチリだったわ。素敵なおもてなし、ありがとう。どういたしまして。千里さんが喜んでくれてよかったです。でも千里ちゃん、珍しくたくさん食べてたね。2個も。本当に美味しくて、つい。このケーキはどこのお店で買ったの？最近駅前にできたケーキ屋さんです。なんでもフランスに本店があるらしいですよ。そうそう、早くから並ばないとすぐに売り切れちゃうって有名でさ。今日もまだ朝早かったのに行列ができていました。なんとか買えてよかったです。みんなそんなことまでしてくれていたのね。なんて言ったって千里さんのお誕生日ですから。まあ、プレゼントまでありがとう、あやちゃん。みんな、これは寄せ書きのノートかしら。うん、早く中を見てみて。これはみんなからのメッセージね。帰ってゆっくり読ませてもらうわね。次のページは、あ、これはファンの人たちからのメッセージ。はい、 SNS や事務所のホームページに届いたメッセージをまとめてみたんです。たくさんあるので全部ではないですが。みんな千里ちゃんのこと本当大好きなんだなって思っちゃった。ほら、このメッセージとか。千里ちゃんはしっかり者でかっこよくて、いつもすごいなって思って応援してます。私もいつか千里ちゃんみたいなかっこいい人になるのが夢です。やっぱりファンからこういった言葉をもらえると嬉しくなりますよね。そうね、嬉しいと同時に気が引き締まる思いだわ。素敵なプレゼントありがとう。ずっと大切にするわね。